皆さんこんにちは、アイロンです。みんな、鉄子だに。今回はファイアーエムブレム覚醒スマブラシ割りパート16.5です。16.5ってなんで？今回は使用可能ユニットの成長を確認していこうと思ったわけです。本編ではないので、すなわち間を取って16.5です。そうかい。また、前回紹介しきれなかったストーリー本編もここで紹介します。ギャーネルとの戦いを終えた黒村にさらなる危機が迫る。乞うご期待。ってなわけだもんで今回は総集編みたいな感じずら。本編を追ってくれてる週はストーリーだけ見るか。最悪この動画見んでもいいかもね。動画投稿してる人がそんなこと言わないでくださいよ。いやすまんな。それじゃ早速やっていこうか。トップバッターは談笑から活躍。我らが主人公のクロム。最初からいるもんで活躍の場面は結構あるだね。本格的に活躍し始めたのはパート4のボス地区からでしょうか。ピッチになっても攻撃をかわしてくれたり、最近だとパート15で短期で戦えるようにもなっただよ。クロムのクラス編成はロードからソシアルナイトといった感じです。テックを習得させたいからマスターロードにはなるだろうが、ソシアルナイトからどうするだ。そうですね、クロムをより動かすならグレートナイトでしょうか。まだ分かりませんが、成長はこんな感じだに。アタッカーとして期待していましたが、期待通りに成長しているみたいですね。剣道も守備がいまいちだからケの役割は厳しいな。この縛り、ケが全然いないからグレートナイトにしてケ役を増やすのもありかもな。続いてはルフレです。ルフレはエースとして初めから成長させ続けていたのでいろんなところに見せ場がありました。わしらん攻略に欠かせんやつだいな。実際、レベルアップ回数とクラスチェンジ回数は最も多いです。その辺の増票ならルフレで一撃だし、なんならルフレ短期攻略もできるじゃねえかな。実は攻略に RTA を参考にしている時もあるのでできるかもしれないです。成長は右の通りです。バランス良すぎじゃんか、これは。どれもまんべんなく成長しており、ほとんど同じ数値と成長回数ですね。特に守備、魔法が高いのは本当に助かっています。ほぼ唯一の契約だから今後も活躍していくだろな。頑張ってほしいだね。そいで次も初めから参戦してたリズだいね。リズは回復役なので目立った活躍はないですが、毎回ユニットを助けている縁の下の力持ちです。パート14で賢者になってからはちょくちょく戦闘もするようになっただ。役割が増えてよかっただね。リズの成長はこんな感じだに。守備が低いのであまり前線に出れないだろうなと思います。ただ、魔法が現状高いので魔法を受ける分にはいいかもしれないです。そんでも HP が高いわけじゃねえもんで、そんな過信しちゃいかんけんだな。あとは魔力をどんどん上げていったら完璧です。お次はパトロックから参戦、ロンクです。ロンクは必殺で動画を盛り上げてくれてるいうやつだに。そうですね、パート7では必殺を出すことで我々の窮地を脱してくれました。あん時はリズの祈りもあったりで強運だったと思うに。もうあんな勝負はなるべくしたかねえな。現状としてはロンクは剣士、盗賊とクラスチェンジしています。技がどんどん上がるはずなので必殺係として今後も重要になります。しかもその後はアサシンにするつもりなので運ゲー要因が強まることでしょう。じゃあまたありのあるかもね。成長はというと、技と速さが上がる典型的な剣士成長です。力の上がり方もまるきり剣士だいね。守備は上がらんでもよくって、技と速さは勝手に上がるから問題は力になってきそうずら。必殺の威力出すためにも気合い入れてけよな。次はパート数2桁となったパート10から参戦、ティアモです。ティアモはペガサスナイトで縦横無尽にマップを駆け回るのが特徴だに。前回パート16では飛行ユニットを前提にした作戦を立てたのでティアモが必須だったわけです。他にも遊撃として打ち漏らした敵とかを倒して活躍してるだ。けんど今んところクラスチェンジはないだね。おそらくはダークペガサスにして疾風陣雷を習得させると思いますがどうなるでしょうか。成長はこんなだね。あざと HP が突出して伸びていますが、それ以外は同じくらいの成長です。ペガサスナイトのイメージに反して意外にも防御面がしっかり成長していました。この調子だといい感じだろうからこれでぼちぼちやってほしいや。で次はパート13途中から参戦のサーリャだに。サーリャ1人が目立つ活躍はまだないですが、ルフレと同じく魔法攻撃による大ダメージにいつも期待しています。あとはどっちかっていうとネタ方面かね。なんせチキをやらかしたのはサーリャだけだもんな。まあそのあたりも FE の醍醐味ですよ。気にしたら負けです。クラスチェンジはしてねえもんでクラス変遷は割愛するに。成長はこれずら。かなりデコボコですね。魔力、速さ、かろうじて守備もいいですがそれ以外がちょっと。技が低いのはまずいだよ。大事なのは当たらん大ダメージより当たる1ダメージだぜ。いらない力も上がってますよね。やっぱりサーリャはネタキャラなんでしょうか。
最後は FE のアイドルアンナさん。加入したのはパート14からだけんども、割合必殺で敵を倒してる印象があるだよ。特にパート16からのアンナたちの必殺祭りは熱心ですよね。知らなんだよ、そんなんあるの。は何言ってるんですか。動画しっかり確認してくださいよ。あ、まあ後で確認するもんでさ、とりあえず成長見てくね。まだ成長が2回なので何とも言えないですが、守備の強化が著しいですね。成長の評価ならあと3回はレベルアップさせてからじゃないと難しいに。だもんで今は両成長を期待して座して待つだ。そうですね。我らがアンナさんなら攻撃も防御も隙のない成長をしてくれますよ。何があんたをそんな駆り立てるだか不思議なもんだよ。これにて各ユニットの成長振り返りは終わりです。いやー、いろんなキャラがいろいろあっただね。これからこのシリーズはバルム帝国編に突入します。スマブラに出るキャラが FE 覚醒ではどんな戦いをするのか、引き続きよろしくお願いいたします。ってなわけで今からその導入部をお送りするだよ。いつもみたいにワンワン言いながらになるけんどよろしくな。前回パート16からの続きですね。旧敵ギャンレルを倒してクロムはルフレと結婚して物語はハッピーエンドとはならねえだよ。あれから2年が経過して何かあるという感じでした。フェリアから使いのやつが来たみてえだが。使いのものは来2でしたか。彼女はパート4でも出てきましたね。イギリスフェリア国境の砦にいた将軍だに、このシリーズだとクロムの修行相手にもなってくれただよ。武人のようなイメージがあるので礼儀正しいのはなんか変な感じがしますが。何？バルム大陸からバルム帝国が攻めてくるらしいな。国も大陸の名前がバルムなんか。大陸の統一王朝が帝国と大陸の両方をバルムとしたようです。もっとも近年まで帝国は弱体化してみるかでもなくなったとされていましたが、なんか知らんけど攻めてくるからフェリアで会談をしようってことだね。へえ、クロムとルフレに子供がもうできただか。やることやってただね。この名前はルキナというみたいです。ルキナね。スマブラにそんなやついたけどきっと違うやつだな。スマブラのルキナはれっきとした大人ですから、きっとこの子は違いますよ。もうとぼけんでもいいと思うだ。もうきっとみんな知ってますよね。しかしこの動画ではストーリーに準拠してもう少しとぼけます。ルキナはクロムの子、それ以外の情報はまだありません。いいですね。了解ずら。わしゃスマブラやった記憶は今一度思い出の中にしまっとくね。この時点ではクロムはまだ西欧代理という身分のようです。正式に西欧には即位してないだか。なんでだかいね。財政的にルフレとの婚姻の儀が限界で即位式みたいのはやれなかったじゃないでしょうか。直近まで戦争してたらそうなるけ。せちがらいね。で、ケリアに来たに。フラビアは2年経っても変わりませんね。つつがないみたいでいいだね。2年で変貌するやつもたまにいるもんでよかったよかった。徹子さんは随分。あ、何？いや、なんでもないですよ。バジ医療は髪が薄くなりましたかね。元からスキンヘッドだったに。大丈夫け。バルム帝国事情を知っているというのは彼らですね。なんとそのうち1人はあのビオールでした。あのビオールがデパート3以来あんま印象ねえな。この動画では使用不可ですし、ダブル要員にもなっていないので影は薄いですね。もともと彼は謎の多い人物として登場しますが、実際の彼はバルム大陸に領地を持つ貴族だったわけです。で、隣のやつは？隣の女性はセルジュです。ビオールに使える従者の方ですね。クラスはドラゴンナイトで何かと相棒の飛竜を消し止めたりします。おっとりした感じに見えて意外と気性が荒いやつってことだに。おっと。そうだね。彼らの話によると大陸の小国になり下がっていたバルム帝国が急に拡大したようで、ビオールらはこちらイギリス大陸に逃げてきたということでした。ってことはバルム帝国に中高の祖ってやつがいるだね。わしも中高の祖になりてえな。それは自ら泥船に乗りに行くわけですが、いいんですか？切羽詰まった女性に根気ネタは残酷なのでやめましょうね。割と戦争勃発の話題だもんで本当に気をつけような。セルジュの怒る気もよくわかるだ。
バルム帝国が盛り返してきてこっちが港に攻めてくるという話だっただね。こうして新たな戦いの幕が上がりました。前は遺恨ありきの戦争でしたが、今回は純粋な侵略者との戦いです。バルム帝国の強さは何をもって侵略するのか、どんなやつが君主なんか疑問は尽きねえけんど、いずれは明らかになるらね。そういうことでバルム帝国編の開幕したところで今回は終了です。最後までご視聴ありがとうございました。今後ともよろしく頼むに。チャンネル登録高評価とかもな。そんじゃまた次回。